今月8月、残りわずか、今月320万人視聴、ありがとうございます。こんだけさ、森林とかにね、大自然にソーラーパネルバンバン組み立てちゃえばさ、そりゃさ、野生のクマだってさ、地上に降りてくるわね。アンチたちのせいだ。アンチたちのせいでこの森は終わりだ。自然を破壊してるのは人間。それを理解できねえのかな。そのアンチを起こせ。そのアンチ食わせろ。そこニュースでもマスコミでも騒がないから、なんでかなって本当思うよ。熊の気持ちになってみろよ。普通に降りてくるに決まってるやろ。リケちゃんは僕たちの味方。獣類散歩お願いくれ。チャンネル登録よろしく。